息息デブーすね。まだ今デブ一人となんかちょっと太ってる人がいる。誰太ってたやつ。太ってきたやつ。あー、良平くん。はい。良平くんは全然太ってるように見えないけど。太ったって言ってるよ。健康的になったの。ガリガリすぎたってなことないの。おお、すごいね。なんか顔に似合わない感じだね。若い。若そうだ。顔に似合わない。先週やれよそれ。この間の試合の後の練習でもめっちゃ調子良かったらしい。今日はね、昨日まで調子悪かったから今はいいかもって言ってた。運なの。俺スリーツーなんて初めて見た。ほら、なんだろう。よかったな。だってゾーンなんだもん。いいぞいいぞ、頑張れ。マジさっきの一番と星で超面白い。面白いな。一番疲れてるの。ディフェンスになったからな。7番ひょっとして動きがうまそうにしてるだけで下じゃない。出たよ、スケット1に、スケット1に。やっぱ陣内ついでんじゃないか。7番はダウン。背番号が。あ、7番ジンさん。そう、21番借りてきた方が良かった。誰？さっき。あ、めちゃめちゃ邪魔じゃん。ミニバスだったら怒ってる。確かに。ミオちゃんどんかい。あ、3番目の金額でしょうか。え、すごいじゃん、なんか陸上選手ハンマー投げみたいな。で、ハヤはついてる。へいへい、ハヤが期待らしい。予定通りみたいな顔チャック閉めてくれ。嘘だろ、嘘だろ、絶対ないわ。嘘でしょ。あんなに転がることないだろ、絶対。いや、上半身があれだから足元が弱いのかな。足元細めだもん。バランス悪いの。まあ、まあ今のは当たってんな。当たってやばい。Thank you.
7? 何系？彼ね、結構ね、できるよ。でもさ、細いねって言ったけどさ、あれだね、結構肩幅がっつりしてんね。傭兵というより肩幅あるよな。彼は売れないな。よかった。え、ナイスショイ。おかえり。わかんない。キューちゃん逆にいいんじゃないよ。だから触られると痛い系。でも先週ももう日焼けしてたよ。上塗りしたかも。あ、すごい笛の音がしたけど。見た。どれやってたかな。ちょっと盛り上がる方がないんだけど。盛り上がりにかける。そこに思いっきりポス出してみればいいじゃん。何無駄な、無駄なとこで受けないで。顔顔。よっちゃん、どんまい。あそこすごい。どんまい、ちょっと動いてある。え？動いてる？え？ちゃんとボールがあのさ、入ってる範囲は映してるから大丈夫。すごい顔のっていうか、逃げるね。なんかすごい異色の体験。頑張れ頑張れ。あ、痛い。ガチ大丈夫？コンタクトとかじゃないの？よっちゃん、コンタクト、目に入っちゃう。交代。洗面所。洗面所。やばいよ、ちょっと。これ本当お前ついてる。もしファン。え？目に入った。大丈夫。マーカーで慣れてるの？当たり系だよ。大ちゃん。それ持ってんの？手を貸さない。あのブルンってなるやつ。多分幅が入ってる系の。持ち上げて。どうぞ。どうぞ。どうぞ。
わんぱくっぽいやつ。やっぱ俺たちは年寄りだから動かないから、あるなのかな。まず動かないから Thank you.
誰が？デブーズどうした？いやな、10番がやばいんでね、すごい悪質なファウルずっとしてくるんだよ、そういう感じで。トシ君持ち上げてたよ、さっき10番こうやって。いや後ろはこうやってやってくるんだよ、毎週やり合いなのね。ファウルトラベルなんて初めてだわ。回収。強め強め。ダメダメダメ。1分に3回ファウルした。やばいよね。いやいやいや。ハイパー。うまい。うまい。マスターうまい。まだ前半2ピリ目なんだよね。今3つでしょ、全部で。だから、
いよ。ヒカキンいい位置、いい位置。もっともっと。ナイスナイス。リバウンドリバウンド。ヒカキンやばい。ヒカキン WD のユニフォームを先買おうか。その人のあげるよ。いいね、これからも面白いよ。OK、もうこれ外したらもう引退でしょ。素晴らしい。パスが回ってるのは何を聞かれる。ナイチェック。イエーイ、ランランランゴーゴーゴー。チームもう疲れてる。リバウンド一致。まさか。うそー。すげえ。やべえ。早かった。ラン、いいランだったよ。おりになろう。おりになろう。やっかけん。連れてきてやっぱ良かったわ。うまい。ディフェンスがうまいし。惜しい。よかった、よかった、よかった。洋平さんモロファールだったらよかった。ドリブルじゃない、パスで行く、パスで、パスで。早い。あそこでやりたい。ドリブルが多いんだよな、早い。はや、ドリブルが多い。やらせてやれ、たまには。パスで崩れて、パスで。砲丸投げの選手じゃないの。そんな感じ。全然バスケ、すごい臆病な感じするよ。なんか見ていて、そうなんじゃないようにパスみたいな。そうなの。全然入れたの。こういう時があるんですけど、これしかやんないです。あ、ファルだった。アンニスワールって言ったら受けられちゃった。あ、あ、危ない。ナイパー。ドリブルつかない。うん。あお。ナイパー。ふかけ。ふかけん正解すぎない。やっぱりちょっとね。体力ない。体力、ハヤが全然体力ないから若いの、まだまだこの中だったらディフェンス結構ザルだな。ハヤってさ、最初からずっと疲れてるみたいな動き。そう、ね、なんかね、なんかディフェンスのコールになるとドライブでさ、抜かれたら諦めてよしきには見せられないわ、ハヤプレイ。じゃあ、もう本当にショートじゃん。あ、ファンだ。10番イヤニーやっぱ来てな。
さんも3回か。こっちね。誰か間違えてつけられてる。多分。D のヘルクの中が相当いいやつ連れてきた方が初めて見たわけじゃないと思うんだけど2回か3回以上で来てるんですけど、ね、葵ちゃんいなかったのも1回は、はい、滑っちゃった。あ、見たことはある、うん、これを前よか昨日の大会してる。携帯が綺麗、画質がいい、画質がめっちゃいい、画質がめっちゃいいやつを買ったのが、さすが YouTuber。 最初は YOSHIKI のあの YOSHIKI が試合に出るようになったからさ、イエーイ。あーあわもうダメだ。一試合目は調子よく。おお。ライカでかいね。シュウ君よりでかいね。シュウよりでかいね。ね。え、シュウ君と良平君どっちが大きいんだ。全然良平さんの方がでかい。猫背の長いよ。良平さんの。はい。シュウ君は83ぐらいしかない。良平さんは86。ああ、じゃあ全然でかいね。え、で、クマ君は俺81ぐらい。あ、じゃあもっとちっちゃいってこと。うん、この3人だと。体重はズバ抜けて俺が一番なの。一番だから反比例してるよ体重が。そうそう、良平君が一番だって痩せてる。じゃあ勝負やっていいよ。あれ十分か。ね、いいね。時間ないよ。オッケー。倒れ方。フリースローで終わり、終わり。騙したいんかい。騙すんなよ。
味方なのに邪魔しないの。しなくても入んないから邪魔しない仲良しだもん。仲良しめっちゃ邪魔するじゃん。最初だって何も増えならなかった。こんだけ離れてんだから。
しいんだよ。確かに。足が痛い。
疲れてるね。